看護師なんかやっぱクーラーこれ全部ね氷ばっかり。うわこれ重か。重か。あごときは簡単ばってね。救命胴衣。よいしょ。で、こう巻くときにこれが必要だけんが、これば倒してか糸ば通してしまう。ああなるほど。言うとばってね、土は。これがし。ガツガツガツってきてからドラムとわけ。どうもトレーラーバイ悪かった。トレーラー砲だった。今、うん。抜けん。